募金もやっています。100円でも10円でも構わない。どうか100円でも10円でも寄付していただきたい。東トルキスタンに愛を与えていただきたいと思います。東トルキスタンに愛をください。男性は言いました。東トルキスタンの男性は私の母親と妻を銃殺してくれと言いました。何度も言います。私の母親と妻を銃殺してくれと。なぜか。長く苦しむなら、長い時間をかけて苦しむなら、いっそのことを銃殺してくれと。玉のお金は俺が払うと言いました。それが隣の国なんです。こういうことを、隣の国とこの悲劇を自分とは関係ないと思わないでください。映画の話じゃないんです。小説の話じゃないんです。隣の国で起きていることなんです。母親と住みたい、妻と本当は生活したい、子供と本当は生きたい、でも生きれない、収容所に入れられている。ならばいっそのことを殺してくれ、そう言っている男性の叫びにどうか耳を傾けていただきたいんです。日本人はそんなに愛の心がなくなってしまったんでしょうか。ありがとうございます。なくなってしまったんでしょうか。日本人はそんなに無関心で愛の心を忘れた民になってしまったんでしょうか。先の大戦において日本人はインドネシアとかああいうアジアの解放のために、東方の解放のために